わ、忘れになるのか実際のところ。ほっ、オッケー、行くぜ、ここで行く。画面の前の皆さん、どうも、ゆうきです。ニオ2初見実況攻略、本日もやっていきたいと思います。どうぞよろしくお願いいたします。ニオ2を初見実況で攻略しております。ぜひよかったら、コメント、高評価、チャンネル登録お待ちしております。コメントはね、連続撮影していることもあるので、反映まで少し時間かかりますが、コメント読まさせてもらってますので、ぜひお気軽にお書きください。じゃ、まずはステータスの確認から。こうなってますね。で、ですね、武、技、忍も10にした方が、まあ、10までがね、このゲームすごいステータスの増加が多いらしいので、まあ、全部10にしていくと攻略がしやすいよということで、10にしていきたいと思います。ちなみにミニ王の1は、クリアしております。で、武器なんですが、こちらですね、なぎとうかまと呼んでる、なぎなたかまっていう武器と、あと、この戦魂と呼ばれるね、武器ですね、トンファーですね、が愛用しておるので、この2刀でいっております。キャラクターはですね、ダークソウルが好きで、ダークソウル2のルカティエルから取って、ルカちゃんというキャラを作ってますので、ぜひよかったらルカちゃんとお呼びください。で、前回この勝手に呼んでるネル、ネルギガンテの背中に似てるから勝手にネルって呼んでるんだけど、ネルとここまで来て、ネルはね、体験版の時もここまでだったので、おそらくここまででしょう。なので、湯に浸かります。何気にね、ルカちゃんね、背中に入れ墨が入ってますから。はい、行きましょう。コケン、はい、で、今回はですね、ちょっとですね、いわゆる、その、御符ですね、お札。陰陽師の力、陰陽師の、あれ、陰陽師のいて、御符を持ってきたんですが、今回ですね、攻撃すると、相手の生命力をこちらに、与えて、まあ、要するに攻撃すると、まあ、なんだ、体力が回復するっていう語符が強いということで、それを持ってきました。それがね、結構強いんじゃないかと、おそらく思います。でちょっとね、俺この、濡れ女苦手なんで、こいつちょっと倒しちゃいますね。こいつはね、ほんと嫌いな敵ナンバーワンなんですよね、本当に。で、前にガードすれば、前で避ければいけるんじゃないですか、って言われてるんだけど、まあ、そうもなかなかいかないと。危ないよ。はい？はい？ガードからのね、技を覚えたので、多分ね、簡単だなと。危ない。はい、はい、はい、はい。はい？はい？これがあるとね、多分結構楽。おそらく。はい？はい？ほらね、これがあると楽だね、ガードからの攻撃。これあると多分だいぶ楽でしょう。これ覚えてきたんだよね。濡れ女対策で。一発しか当たんないけど。まあいいでしょう。しっかり戦えるってことだね。はい。今のは入りましたね。距離感バッチリ。うん。ちょっと説明が下手で申し訳ないんですけど、っていう語符を持ってきたので、それをやっていきます。ここね、もやなんだよね。行くこれ。まあ行くか。一回行くか。なんか、うーっつってない？後ろの方でうーっつって、ああ、いるのか、上に。あれはほっとくか。大丈夫そうだな。オッケー。ここはね、ガキがいっぱいいるイメージだったんだよね。オッケー。あ、塗るようなこのとこまでいる。最悪。マジか。塗る女は倒しておきましょう。これで。まだいますね、多分。はい。はい？はい？はい？いて！待て、ちょっと待って、なんか飛ばしてくんだけど、邪魔なやつ。危ねえな、あいつ。なんだ、どっか飛ばしてくんだ、あいつ。こいつだけやっつけた方がいいですね。OK？オッケー、倒した。てか、どっか飛ばしてくんだ、マジ邪魔くせえな。鬱陶しい、マジ。あれか、あいつか。
こいつですね。見えない。うわ、見えない、頭が。マジか。待て、もう一回来るぞ。危ない。当たった。当たった。オッケー。神エイム見しちゃいました。すいません。オッケー。あいつ邪魔くせえな。おう、ヤンババア。ヤンババアいますね。ヤンババア。ここでヤンババアやっとくか。おお、危ねえ。やべ、危ねえ。ヤンババアにやられる。ヤンババア攻撃力すげえな、マジで。てか、マジ。なくなったんだけど、マジ、回復。やべ、スタミナが。うぜえ、ここの。危ない。あー、バズった、こ、くっそ。ミスったー。マジかよー。マジかー。マジかー。これ毎回やってるからね。これ毎回やってるから気にしなくていいから。これなんか、だんだん俺も気にしなくなってきてるから。いやー、油断したねー。ちゅうことで、ちょっとヤンババは、このエンチャで行こう。これをやれば、攻撃をすればスロード。あれあれあれ違うのこれ。あ、間違えた間違えた。嘘嘘。え、回復してんのかなこれ。待て、なんか来た。これなんか俺間違えてるか？回復したい。なんか理解してない。ちょっと待って、これはまずい。めんどくさいのが一緒に。OK。こいつね、多分強いよ。ワンの時も厄介だったから、こいつ。危ねえ！待て、狭い。ここまずい、閉めた。危ない、回復。OK。ここでいいかな。どうなのこれ、回復してんの。いや、なんか違うな。なんか俺が思ってたのと違うな。なんか俺が思ってたのと違うぞ。なんでだ。オッケー、こいつがそこのモヤの弱点だね。大将、よし来い。オッケー、さあ来い。はい、しまった。どういうこと。来た来た、下まで来た。邪魔くさいな、ここ。危ねえ危ねえ危ねえ。道があんま良くないな、ここ。オッケー、はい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 。しっかり動き見て。このとこで負けるわけにいかない。なんだこいつ。ほ、オッケー、はいはいはい。あー、マジかよ。うそー、マジかー。これは油断した。うわ、しんど。マジかよ。戻ってくるまで一苦労だぜ、本当に。オッケー。もしかしてこれは相手にかけるのか。あ、かけるのか。オッケー、かけた相手からのあれね、おそらくね。これが体力になると。はあ、本当だ。体力になる。本当だ。これボスとか超いいじゃんね。なるほど、かけた相手の体力を吸うのか。1体ってことね。ミスった。はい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 。オッケー、はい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 。知ってくよ。危ねえ。おら、逃がさねえよ。オッケー。あ、これいいね、これいいね。なるほどね、かけた相手一体からの体力を吸い取ってくんだ、攻撃すると。これはいいですね、このスキルは。マジでこれいいわ。これボス戦とかマジいいじゃんね。まあ、
かかってる時間とかもあるんだろうけど、まあ何にしてもこれ非常に有用ですね。すげえいいの教えてもらった。ありがとうございます。コメントで教えてくれたんだけど、これは強いわ、絶対。死なない番じゃんね、こんなのね。大筒取ったぞ。マジかいな。あ、ちゃんと威発は使ってくれてるのかな？威発は拾ったら使えるようになってるはずなんだが。威発っていうのは、まあ、スキルをね、スキルポイントを1、プラスしてくれるっていう、1回コッキーのアイテムなんですけど、まあ、よくあるの、体力最大値が上がるみたいなさ、命の木の実みたいなのあるじゃないですか、ドラクエには。あれですね。まあ、命が上がるわけじゃないから、ちょっと違うんだけど、すごいわかりやすく言うと、1回しか使えないでしょ？ 1個に対して1個。説明が下手だ。すいませんね。コメント書いてくれる皆さんの方が全然説明うまいから、自分も2つやっててちょっとわかんないことあるなとかあったら、コメントでね、他のリスナーさんに聞いてみるとかもいいかもしれないね。うん、教えてくれる優しい人が多いから、私の動画見てくれてる人たちは、教えてくれるかもしれませんよ。大筒使ってみる？濡れ女にいいかもしれないね。これは楽しみだ。どれ？じゃあ、どうしよっかな。種がしましましまをこれにして、よし、行くぞ。ルカ大筒行きます。玉ねえじゃん。ごめん、ルカちゃん。玉ないわ。玉ない、ごめん。すまん、玉がなかったわ。ちょ、戻すわ。仕方ない。鉄砲に戻そう。これ強いね。IO 度が高いから強いのか。まあいいや、とりあえずこれで。仕方ない。ちょっとあいつから先にやりたいね。とりあえずおびき寄せて。あいつ復活しちゃってんだよね。申し訳ない、本当に。さっき倒したんだけどね。ちょっと後ろをちゃんと見ないと。怖い。危ない。怖いよ。ほんとこいつ怖いからね。ほんとに。はい。OK。はい。落ちたぞ。落ちた場合はどうすんだ、あいつ。止まったってことは、もうあいつこっち来れないってことだな。よし、ほっとこハム太郎だな。完全にな。うん、もう完全にダジャレですよ。おいでーったルカちゃん落ちた。しょうがない。これは敵前逃亡に近いものがある。怖い。危ない。本当危ない。エイム勝負。当たった。ダメだ。どうするあいつダリーな。うわ、誰。これ通りてこないの？弓もないわ。困ったね、これはね。非常にね。あ、いて届くのかよ。うぜえ、マジか、あいつ。ほんとうざいんだけど、あいつ。ちょっとほっとこ。このアイテム取れないけど。まあいいや、ちょっと一旦行くわ。もう邪魔だ、あいつ。危ない、ほんと。おめえ、マジ、なんだ、ここの道。いいんだけどさ、来るのは。行って鬱陶しいな、ほんと。食らった。あーもうくっそ。もう今日何回死ぬの？最悪。最悪。よっしゃ、無事取れたぞ。まだいるのかあそこに。鬱陶しいな。弾買ってきたわ。おれ。あ、ミスった。ごめん。ミスったんだか？あ、降りてきた。ナイス。はい。よし、行くぞ。で、猿が来るから、この猿を倒すと。オッケー。こいつはちょっとこの広い方、ちょっと若干広い方に行こうよ。落ちそうで怖い、本当に。はい。来い。お。
OK。 スタミナないね。はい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 、あぶ、来いよ。どうくるどうくる、やべ、食らった。まだ先根の使い方がまだ苦手だな。頑張らないと、でも練習しないと。オッケー、はい、オッケー、はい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 、あぶねー、やべ、セミナーだ、あぶない、あぶねー、あぶねー、あぶねー、怖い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 、今のあぶなかった、本当に。ほら、オッケー、危ねえ。まだね、上段がね、上段の方が強いらしいんだけど、上段先行がまだ本当に慣れてない。攻撃が大振りでね、なんかね、俺、大振りな攻撃、ちょっと得意じゃないみたいね。どうやら、ちょっと素早い手数の方が得意みたいで。何？あ。さようなら、ガキくん。バイバイキン。こっち、なんかこんな道だったな、そういえば。うわ、何人いんだよ、ヤンババ。ヤンババ多くね？あ、弓あった、ラッキー。絶対あの先敵いるから釣った方がいいよね、ヤンババを。ヤンババを釣る。来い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 、ヤンババ釣る。ヤンババ釣り。投げてくるよ。分かってんだよ、お前。おら、おら！ヤンババ落とし。ヒギ、ヒギヤンババ落とし。こいつは、ここで。張ってるからドーンするよ。ドーンした後すぐほっ、もう危ねえ、落ちる。ルカちゃん危ねえ、怖え、危ねえ、本当にもう。よし、順調順調、なんとかなってるな。ここでボスか、そろそろな。ボスっぺえけどな、な、怖いな。オッケー、うん、ジュワシャワージュワシャワー、なんかいそうだからな、ちょっと警戒して。はいはいはい、オッケー。あ、ボスだね。なんだっけ、かまいたちだっけ、なんかいたよね。よし、くぜよっ。体験版の時ね、やってるから倒せるかな。なるべくだったら一回で倒したいんだが、こいつはいけるか。よし、あれだ、俺に任せろ。お、行ってこい、頼むぞ、竹中直人。テテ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 テ、かなり怖い。頼んだぞ。ベタベタでいいよね、この感じ。どんなだったっけこいつ。とりあえず木をね、利用すると簡単なんだよこいつ、確か記憶だと。風がね、なんか結構厄介だから、ゴフ、とりあえずこのゴフ。えっ、ててててててて、ほっ、あべべべべべ、落ちた。風がね、邪魔だから、木で消しながらやると戦いやすいっていう。痛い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 。痛いんだが。待て待て。木を利用していくよ、ちょっと。これは。あ、これは乗るんだよね。確か。あ、あったあった、こんな攻撃あった。はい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 。はい。木を利用する？はい。こいつさ、エンチャでさ、動き止めちゃった方が簡単なんじゃない？多分。多分だが、いって、マジか、クラッチした。これどれぐらい有用なんだろうね、攻撃をさ、あれいって、攻撃をさ、あの何、あべべべべべ、ちょっと動きを忘れちゃってるわ、完全に。あの体力吸い取るやつ、体力吸い取るやつはどれぐらいの時間持つんだろう。あべべ、慣れてんだ俺、マジで。ちゃんと動き見ないとな。
あー、あれぐらいで切れるのか。もう切れたな、今ので。な、なるほどな。あべ、届いてないな。ゴブの距離があるな、これな。いろいろこれちゃんと検証していかないとダメだね。 OK。 まあでもな、普通のゴブも切れてるからそりゃそうだよな。ここはこの距離届く。あ、当てるといいのか。なるほどな。エンチャー痛えな。危ね。あ、ダメ。嘘、今カウンター入れたんだけど。なるほど。まあまあ、わかりました。ちょっと頑張ります。いやー、ちょっと動き忘れてんだマジで。これ怖っ。よし、行くぞ。ガキはスルー。あ、いきなりやってくるのかこいつ。なるほどな。ちょっと待って、動きを読もう。まずは延長しとこう。危ない、この位置危ない。危ねえ。ちょっと遠いか。あ、逆逆逆逆逆。あー、最悪、マジか。瞬殺。やりますね。うっとうしいな。石投げてくんじゃねえよ、まったくよ。あー、バカバカバカ。ちゃんとまず開幕で絶対やってくるから、あいつ。オッケー、とりあえず動きを思い出さなきゃな。いやー、ちょっと逆に避けなきゃいけないよね。なんで俺当たりに行ってんだろう。ヌーブですね、完全にね。頑張りまーす。あー、攻めながらし、オッケー、回復。はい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 、しっかり。オッケー、おっつー、今の来るね。ガードがね、軽いんだよね、多分ね。装備重量が軽いとガードが軽いゲームだから、これはなんとかしたい。5歩をかけていかないと。5歩、はい、勝った。今の、今避けられただろう。はい、 OK、 入った入った。これ入れないと話になんねえからな。まして来るか、エンチャー。はい、入んないか。危ねえ、バリバリないな。オッケー、回復が欲しいが、そんなこと言ってる場合じゃない。はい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 。あー、ダメか。嘘、今のカウンター入れたけどな。ダメだったか。回復、はいはいはい、しっかり読んでいかないとな、動きな。オッケー、気を背にして、はい、最後の一発ぐらい避けれそうだな。かけとこうっと、ついでに。オッケー、雷に強いかこいつ、まさか。そんな気がしてきた。落ち、オッケー、オッケー。雷に強いっぽいなこいつな。風越えて、おっつ、やばい、スタミナが。オッケー、はいはいはい。最後のがあれ削れるな、尻尾のなぎ払いがな。すごいすごい、なんかスタミナ持ってかれるイメージだな。あとはそうでもないな、攻撃自体の、攻撃自体のスタミナはそうでもないな。オッケー、はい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 、これは避けた方がいいね。なるほど、分かってきた。動き、動き分かってきたぞ。ただ回復ができないぞ、もう。ちょっとこれは危ういか。うん、これはスタミナ削りが多い。最後のなぎ払いがすごいわ。危ない、はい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 。オッケー、そろそろ本気モードだと思うんだけど。はい、ガードしっかり、ガードか、避けるっていうよりはガードの方がいいかもしれんな、こいつな。消して、うん、竜巻の後も結構隙があるな。これはダメだね。
これは避ける。オッケー、わお、なるほど、ちょっと分かってきたね。オッケーオッケー、いけそうだな、頑張ろう。よっしゃ行くぜー。でね、戦薬買ってきました。オッケーオッケー、エンチャーからの動きよく見て、この時は攻撃できないからね、どっちみち。はい、5分かける。おっと今の食らったな。まだ何やねん、チャンス。おいって、スタミナ危ない、危ない危ない危ない、ルカちゃん危ない、今の危ない、マジ危ない、危ない。オッケー、押し取ってく、回復、はい、いいね、回復入るね、やっぱね、いいね。オッケー、エンチャ、エンチャ切れるよね、そうそうね。さあ次は回転くるよね、はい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 。スタミナがない、危ない、スタミナがない、危ない、スタミナがない、さすがにない、攻撃しすぎた。これは避けてく、はい、あー斬新できなかった、今の、今の斬新忘れてはないです、できなかった。うわ、忘れになるのか、実際のところ。ほっ、オッケー、行くぜ、ここで行く、うわ苦したやるで、オッケー、ここは無理にいかない、押し通らない、ここはちょっと逃げに徹しよう、危ないぞ。 OK、 うっつ、スタミナ、危ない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 、ちょっと今の危ない、マジ死ぬ、これは死ぬ、危ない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 、ここはしっかりガード、うっ、スタミナが危ない、スタミナが危ない危ない、スタミナが全然回復しない、この状態ほんと怖いよな。反対側行こう、まずい、回転くるぞ、分身回転くる、木の周りにいて、あぶねえ、オッケー、よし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 、解けたな。5分をかけていきます、はいはい、体力いただき、エンチャー、はい、さあ来い、竜巻はかわしていって、オッケー、普通の攻撃か、おっと竜巻、おっと、なんだなんだなんだ、こいつずいぶんひよってるな。はっ、やる、マジか、そこで来るか、回復やりますね、今のはなかなか、こいつ雷に強いっぽいな、もうまさかな、そんな気がしてきた、飛んでくるな、雷に強いこいつ、多分雷属性か、まさかの、うわくっそ、バカたれ、危ねえ、マジ危ねえ、エンチャーさせろ、エンチャーさせろ、ないかもう、エンチャー、エンチャーなくなってるわ、おっと木越しに戦う、はい、竜巻消していく、残念だったな、お前あともうちょっとスタミナ削れちゃうな、おっと、オッケー、はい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 、くそスタミナが、くそスタミナが、もったいねえな、今の、今のいけそうだったんだけどな、距離取っていこう、ここは命大事に、しっかりいくぜ、木を避けて、ほっ、うわーそこ入るのか、危ない、尻尾攻撃、これは危ない、つかみ技、ここはしっかり避けて、はい、オッケー、ガードして、反射神経で勝負する、うーりりりり、オッケー、ふっふっふっ、あべー、スタミナが、待った、危ない、回復、待って待って、なんで回復しないの、ルカちゃん、ちょっと待って、回復して、
なんで今の、なんで今回復出なかったんだけど。いやちょっとルカちゃんマジどうした。しっかり動け、しっかり動け、しっかりしろ、しっかりしろ。俺たちは負けない、大丈夫だ、安心しろ、俺が一緒に戦う。さあ来い、そう一発しか入んないか。今のは惜しかったな。回復しよう、オッケー、オッケー、ほう、うん、強いな。だが所詮はネズミだ、悪いな、獣には負けないんだよ俺たちは。さあ来い、ふっ、俺たちはな歴戦をくぐり抜けてきてんだ、お前みたいなネズミに、うん、回復、マジか、やってきますねなかなかね。さあ来い、ほっ、ほら、これが俺たちの力だ。うわしんど久々に戦ったらしんどいなこいつ。まあまあまあ早く行けたんじゃないか。もうノンカットでお送りしてるはずですよ、まあ、カットは入れてるけどね。あ、なにこれ、びっくりした、チャージチャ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 、おぉ、カビダダービー。はい。ミッションクリア。ボンファイアリット。オッケー。お、こんなとこあったっけ？お。あら。どういうこと？おお、すげえ可愛くなった、白くなったよ、めっちゃらついてる、ブンブンブンって。よしよし、なっててんの。木を切るなら任せろだとよ。こいつがじゃあ木切ってくれるんだ。なんだなんだ、カッパとタヌキと、すごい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 、お、すごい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 、みんなも戻ってきたみたいだ。あ、なに仲間って、なに妖怪なのこの人の。何これ、言ったろムミオ、これが藤吉郎流、殺さずにして勝つ、無害なあやかしもいるんだ。かわいいね、確かに。よし、じゃあ砦を直しに戻ろう。そのっていうのがさ、多分定着させたいんだろうけどさ、なんだろう、毎回見るたび若干違和感を覚えるの俺だけ。なんかっていうのがさ、多分まあそういうキャラのあれなんだろうけど、なんか違和感あるな、何が違和感あるんだろう、うん、鼻水出てないのにやってるからか。超どうでもいい。超どうでもいいな、たった一夜にして隅穂に城が立ったぞ。これ教えてもらって読めないとかいうパターンあるから気をつけてくださいね。コロクやカマイたち、あやかしの力ってのは大したもんだ。あいつらの力を借り合ったのはお前のおかげ。さすが俺の相棒だ。よし、これで敵の本拠、稲葉山城へ進路は開けた。すぐに信長様へ報告へ向かう。ついでに今回の件は全部。また、またその手柄ということにするぞ。そうすりゃ奴の帰参もぐっと近づくだろう。出る杭になって勝家殿らお依頼方の反感を食らうこともない、一挙両得ってやつだ。なるほど、ほう、かまいたちの技を覚えました。おお強そう、おおいいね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 、まあ、なんかかまいたちは本当に仲間になった感あるからね、いいよね。じゃあこのヘビニョロニョロ技と、あ、かまいたち強いんだ、これね。威力が強すぎて、もしかしたらあれかもね。コストがすごいわ。8だもん。これ10使っちゃってるから、とりあえずこれと、じゃあいや、かまいたち。全然使ってないけど、持ってくか。全然使ってないな。パリーばっかり。俺これ狙ってんの。ごめんなさいね。本当はね、こういうのも全部駆使していかないとやっぱ面白くないんだろうけどさ。ついついパリーばっか狙っちゃうんですよね。ガラス天狗はコストいくつ？
どこに書いてあるのコスト。あ、読んだ。天狗風。あ、微妙だな。バイラドーンでしょ。どうしよっかな。だってもさ、なんかさ、コスト使うってことは、すごいさ、なんかまあ、揚力も使いそうだよね、普通にね。だと思うんだけどね。違うのかな？下道兵。下道兵、あれか。ロケットパンチャーか。ロケットパンチしかねえんだな、あいつの印象な。ロケットパンチばっかりだわ。まあ、とりあえずこのニョロニョロ、ヘビニョロニョロは強かった。ただ、これが今使えないから、これ強いよね。ヘビが行ったり来たりするだけってだけなんだけど、すげえ強いんだ、あれ。どうしよっかな。そしたら、まあ、これ入れときましょうか。ね。お猿さんが地面、ぴょーんって出てきて、槍を投げるだけっていう、すごい地味だけど、すごい使い勝手のいい技。はい。じゃあね、今回は、修行ミッションは、やっておこうかな。か、次回やるかなんですけど、とりあえず、まあ、なんか、なんだこれ。水まといのお札。乳首、危ない。乳首島は、琵琶湖北部の島、古くから神の住む島とされ、信仰と対象、その歴史は奈良時代まで遡り、行基上人が四天王像を安置したのが始まりであるという、なんか撮ったよ。え、なにこれ、なんかこういう、こういうなんか要素があるの、どっかに。へー、こんなのあるんだ、なんかね。知らなかった。なんかここにありましたよ、皆さん。この辺に。水まといのお札はい。じゃあ、ということで、ね、次回はこの続きやっていきたいと思います。いつも応援ありがとうございます。それでは、長くなりますので、ここで終わりにしたいと思います。お疲れ様でした。またね。そろそろあれだよな。ちょっと正直、あ、模様替えできるぞ。おお、これになった。あ、ゾウ。白蛇。おお、これにしよう。これと、